はい、ということですね。今日は韓国のコロナについてです。皆さんもね、ちょっとニュース、今日ぐらいニュースですかね、今日ぐらいが出始めてるんですけれども、皆さんもね、見た人いるかもしれませんけれども、韓国で今感染者どんどん増えてきてるんですよね。だから僕はちょっとね、もう言っちゃうんですけれども、韓国で第2波が始まった、僕はね、そういうふうに思ってるんですよ。今日はね、そういった動画です。もちろんね、これ見てる人の中には、強し、まだ第2波って言っちゃうにはね、ちょっと時期尚早だって人もいると思うんですけれども、もしですよ、これ僕がまだね、確認してしっかりね、待ってから第2波が始まりましたって言ったらどうなると思いますか？そうですよ、他がもうやっちゃうんですよ。先にやられちゃうわけですよ。でちょっと早めに言っときます。すいません、怒りましたか？すいません。まあ、とにかくね、第2波が始まったかどうかっていうのは、まあ、主観もありますからね。皆さんも一緒にね、これちょっとまずグラフ見ましょう。グラフ見ればいいでしょ。僕は第2波って言ってるだけで、グラフ見てね、そう思わない人は思わなきゃいいからね。じゃあ一緒にグラフ見ましょう。ということで、これね、数日前からやっぱ増えてきてるでしょ。この間の週末から増えてきたって言われてるんですけれども、そして昨日の16日、これ1日で279人の感染者が出てます。これがですね、1日あたりの新規感染者数が200人を超えるのは3月以来初めてらしいんですよ。で、本当にずいぶん久しぶりにこれぐらいの感染者が出たってことなんですよ。まあ、しかもどんどん増えてますから、やっぱこれ第2波になるんじゃないのかなって僕は思うわけです。で、これですね、何も原因がないわけじゃないんですよ。原因ってあるんです、これ。まあ、これだけが原因じゃないって僕は思ってるんですけれども、東アジアで始まってる、日本、香港始まってますよね。まあ、そういった意味で時間の問題でね、韓国も始まるんじゃなかろうかと僕は思ってたんですけれども、一応ね、理由もないこともないんですよ。ちょっと記事紹介していきますね。韓国でコロナ感染再拡大の恐れ、首都圏の宗教団体で急速に広がる。また宗教かよみたいなね。韓国では15から16日の2日間で新たに445件の新型コロナウイルス感染が確認された。3月初め以来の多さで、大半は首都圏の宗教団体と関連している。疾病管理本部によると、週末の新規感染のうち249件はキリスト教主流派が異端とみなすサラン第一教会に関連するだそうです。っていう感じでね、今15、16で合計ね、445件の新規感染者が見つかったと。このうちの249件、もうだから半分以上がある特定の宗教団体に関連してる人たちだったっていう。で、その名前が何ですか？サラン第一教会。なんかはっきり書いてありますよね、キリスト教主流派が異端とみなす。まあ、だからいわゆるですよ、カルトです、カルト。まあ一応大丈夫かって思われてる宗教団体だと。でですね、これに関連して実はね、さらなるニュースが起こってるんですよ。まあ、これだけでも随分ニュースなんですけれども、さらなるニュース。で、今言ったようにね、ここ2日間で発見されてる445件のうちの249件が、半分以上がこの宗教関係の人なわけじゃないですか。っていうことは当然ね、これ感染経路とか調べられて、で、そういった感染者に接触した人たちってのは隔離されるわけじゃないですか。それがですよ、なんとですよ、これ。この写真見てください、これ。これ何かわかりますか？まあ、韓国の恒例行事っていうか、人気行事ですからね。デモです、デモ。まあ何回か言いましたけど、僕ね、すごい韓国のデモに詳しいんですよ。その話はまた今度。ということで、これね、なんで今いきなりデモの写真見せてるかっていうと、このデモっていうのは8月の15日、この間の土曜日にあったデモなんですよ。で、なんとですよ、このデモに、さっき言った宗教団体の牧師さんとか、他にも信者っていうのはね、何人か参加してたらしいんですよ。で、その人たちっていうのも事前に、韓国の当局から自主隔離が申し付けられてたみたいなんですよ。お前らもしかしたら陽性になるかもしれないから、絶対外出しちゃダメだっていうふうに言われてたんですよ。まあ、そういった場合っていうのは、家とかホテルにこもって、で、出前を取って、他の日常品っていうのもオンラインショッピングとかで、そういったので済ますんですよ。でも、スマホにはね、しっかりね、政府が監視できるアプリっていうのを入れられてるんで、GPS 情報でね、いろいろ分かるらしいんですよ。まあ、もしかしたらね、携帯置いて、外に出たら分かんないかもしれないですけれども、でもね、今回もバレてしまったと。だからね、あんな規模のデモですから、まだね、この自主隔離を言いつけられてた人たちっていうのが、陽性かわからないですけれども、まあ牧師だけじゃなくてね、何人か言ってるらしいですから、一人でも陽性者がいたらね、このデモで感染って広がりますよね。まあそうじゃなくてもですよ、これさっき言ったように、何人でした？ 15、16日の2日間だけで445件でしょ？それでさっきから言ったように、この宗教関連の人たちだけで249人。っていうことはですよ、別途200人ぐらいは別にこの宗教に関係ない人がいるわけでしょ？それでこの規模のデモが起きてるわけですからね、他でも感染者増えますよね、そりゃ。ちなみにですよ、このデモって言ったら何のデモかっていうと、参加者らは、国はお前のものか、ムンジェイン大統領退陣などと叫んだって書いてありましたから、まあ反ムンジェインデモなんですよね。
まあ、わかんないですよ。韓国っていうのはこうやって反ムンジェインデモやった後に同じ場所で時間をずらして他のデモやることもあるんで、なんかもうデモがねくっついてたりとかっていろいろねこうカオスなんで、はっきりわかんないですけれども、一応ね報じられ方ではこれはね大規模な反ムンジェインデモだったってことになってますけれどもね。まあでもね、この15、16で感染者が一気に増えたっていうのに、その時にこのデモしてるわけですからすごいですよね。もちろん国っていうのは禁止してるんですよ、こういう大規模集会っていうのは。だからね、これからまたどんどん増えるかもしれませんし、あとちょっと面白いなと思って伝えたいのが、やっぱりね、新型コロナウイルス、前回もね韓国そうでしたけれども、なんかこれね新型コロナウイルスと宗教が絡むとめんどくさいことになるんですよ。これまあ韓国に限った話じゃないんですけれども、やっぱりねこうみんなで集まって宗教行事でしたいんですよね。ちょっとねどんな感じでこう宗教と新型コロナウイルスがめんどくさくなってくるか、ちょっとこれ今回のケースですけれども紹介しますね。ソウル市は16日、同教会の牧師が自主隔離の規則に違反したほか、検査が必要な信者のリストの提出要請に協力を拒んだとして捜査当局に告発する方針を示した。っていうことで、やっぱりねこういった宗教団体、前回もそうだったんですけれども、あなたのところの教団で感染が広がってるかもしれないから、あなたのところの信者のリストを出しなさいって言うんですけれども、なんかねやっぱこう出したくないんですよね。さっきも書いてあったじゃないですか、主流のキリスト派からは異端とみなされてる、まあ、だからカルト、いわゆるカルトと言われてる宗教団体なんで、信者のリストとかって出したくないんですよね。まあ、そういったねちょっと微妙な状況があって、さらにね韓国の首相が言ってますね、こういうふうに。一部教会が防疫当局の疫病調査や隔離措置、ウイルス検査などに非協力的な姿勢を見せていると指摘し、共同体の生命と安全を脅かす違法行為を徹底的に調査し、法と原則に基づいて厳しい措置を取ると強調した。まあそういうふうに言ってると。でね、僕ちょっと冒頭で触れましたけれども、韓国以前もねこれ感染が広がった時、だからいわゆる第一波みたいなね、一番最初に韓国がえらいことになった時ですよ。もう一気にね感染者っていうのは8000人ぐらいまで行ってましたからね、あ累計ですよ。あの時っていうのも宗教絡みだったと覚えてる人もいると思うんですけれども、あの時ですね、韓国では2月から3月に新天地イエス教会、そうなんですよ、あの時の宗教団体っていうのは今回と違って新天地イエス教会っていう名前でした。新天地イエス教会と呼ばれる新興宗教団体に関連して5000件を超える感染が報告され、感染者数が世界で2番目に多かった時期もあった。その後ヨーロッパ増えちゃったんですよね。新興宗教信者の感染経路を調べて検査を実施するのは困難を伴うため、ねえめんどくさくなっちゃうんですよ。別の宗教団体に関連する今回の感染拡大に当局は危機感を抱いている。なんかでもね、これ無宗教の僕だからこう思うんでしょうけれども、なんか思うんですよ、そんなねこう人様に言えないようなね宗教に入るなよって思っちゃうんですよ。もちろんね入ってる人からしたら、いや普通の宗教なんだ、ただ世間がいろいろねこう差別とか非難してくるんで表に言えないんだってことなんでしょうけれども、なんか思っちゃうんですよね。であと思うのはね、そんなにね神様にすごい祈って信じてるんだったら、もう神様に助けてもらえよって話じゃないですか。やばい、これ絶対見てる人の中にも宗教関係者いますよね。すいませんすいませんって言うんですけど、まだ続くんですけれども、だって神様信じてるからね、むしろそっちの方がね広がりがなかったみたいになってほしいじゃないですか。一応やめとこう、このぐらいで。ですね、あとですね、さっきやった新天地イエス教会、あで今回の名前何でしたっけ、今回の宗教団体の名前がサラン第一教会、まあ、サラン第一教会って言うんですけれども、やっぱ前回のね新天地教会のねインパクトが強かったんで、今回の見出しとかもね第二の新天地教会になるかみたいなね、そういった見出しとかつけられてるんですけれども、結構ねでもここで僕はちょっと違うと思うのが、前回の新天地イエス教会、確かにねすごい5000人ぐらいの感染者出したんですよ。まあ第一波だったっていうのもあってね、であの時っていうのは起こった震源地っていうのは韓国のテグ、いわゆるね第三都市、一番がソウルで次がプサンで次がテグ、まあそういった風に言われてる規模の街なんですけれども、僕テグもね行ったことあるんですけれども、でもね全然大きい街じゃないんですよ。これはねディスってるとかじゃなくて、だからねそんなに大きい都市じゃなかったんだけれども、あんな偉いことになったんですよ。で今回何が違うかっていうと、このサラン第一教会、これがある場所っていうのは普通にソウルなんですよ。だからね今回感染が報告されてるっていうのはソウル、キョンギ道、インチョン、まあ、だからソウル周辺なんですよ。ここで感染がどんどん増えていて、この宗教団体もあると。だから何が言いたいかっていうと、今回ソウルが中心だから結構やばいことになる可能性ってあるんですよ。でまあとりあえずですけれども、このサラン第一教会の施設っていうのはやっぱりこう封鎖されたみたいですね。ちなみにですね、今ちょうど新天地イエス教会、だ今年の3月にね韓国でえらいことになった宗教団体ですけれども、これのねニュースっていうのがちょっと出てて、僕ねもちろんあんまり興味があるわけじゃないんでニュース追ってたわけじゃないんですよ。でも今回こんなことになってたかと思ったんで、皆さんちょっと紹介したいんですけれども、なんか今ねあの時の新天地イエス教会の教祖様言ったじゃないですか。教祖様、俺を信じてればコロナに感染しないぞみたいなこと言ってた人ね。で結局警察に捕まりそうになって、まあ捕まったのかな、
それですいませんでしたって言ってましたけれども、あの人がね、イ・マンヒ教祖って言うんですけれども、まあ、そこ覚えなくていいか、そこ覚えなくていいんですけれども、あの人がです今ね、裁判がやっぱいっぱい起こってるみたいで、その中の一つもうね、テグ市で自治体から訴えられてるみたいなんですよ。そりゃそうですよね。あんな大惨事起こして、すごいね、自治体とかっていうのはお金使ったわけじゃないですか、貿易とかにね。それでテグ市があの人を訴えていて、どういうことになってるかって言ったらね、今ね90億円の民事訴訟で訴えられてるっつって。これね、どうもテグ市が訴えてるだけで90億円の損害賠償をね、起こしてるみたいだから、他にもね、いっぱいあると思うんですよ。なんだったらですよ、僕はテグ市に住んでて、僕の家族がコロナにかかったと、その場合でも全然訴えてる人いると思うんですよ。だからね、えらいことになるんじゃなかろうかと、そういったニュースが出てました。とりあえずテグが訴えてるだけで90億円の損害賠償のね、民事訴訟が起こされてると、えらいことになってるなと。まあ、ついついね、この新天地イース協会の話いっぱいしちゃいそうになるんですけれども、それはまた今度にして、とりあえず今回ね、韓国でもしかしたら第2波が起きるかもしれないと。でやっぱりですね、心配されるのが都市封鎖ですね。今のところですけれども、ソーシャルディスタンスを2段階に格上げした、これに伴いまず2週間の貿易ルール義務化対象施設を拡大し、なんかわかんないですけれども、そういった厳しく貿易するそういった施設っていうのを、これぐらいだったのがここもここもここもっていう風に広げると、対象を広げると。で会合や行事などの中止を強く勧告する。まあ、とりあえずこの辺を2週間やると。で貿易当局は2週間後も新型コロナ感染状況が改善しなかったり、それ以前に状況がさらに悪化すれば、高リスク施設の運営中断、会合集会行事の禁止など貿易措置を強化し、2段階措置を2週間延長する計画だっていうことですね。とりあえずちょっと都市封鎖とまでいかないけれども、今よりちょっと厳しめに2週間やると。それで改善されなかったらさらに2週間伸ばすっていうね。もちろんね、これもっとひどくなっちゃったらまた都市封鎖みたいなことありえるでしょうね。例えばアップルストアも閉まっちゃったりとかね。っていうことで、基本的にね、今日のニュースはこんなところです。はい、ここからおまけコーナー、今日のムンジェインの一言のコーナーなんですけれども、まあ毎日やってるコーナーですよね。これがですね、韓国のムンジェイン大統領は16日、ソウル都心で15日に開かれた大規模集会に新型コロナウイルスの集団感染が起きた教会の信者らが参加したことについて、国家防疫システムに対する明白な挑戦であり、国民の生命を脅かす許しがたい行為と Facebook に投稿し、強く批判した。まあそりゃそうですよね。だって反ムンジェインデモに行ってる人たちなわけですから、それはムンジェイン怒りますよね、普通に。国民の生命を脅かす許しがたい行為だ。まあそれは間違いないですけれども、俺の地位を脅かす許しがたい行為でもあるっていうね。まあでもこれね、Facebook に投稿ですからね、なんか本当に時代変わりましたよね。一国のトップがね、Facebook とか Twitter とかで情報発信して、それがメディアでね、普通にニュースになるんですから、すごい時代だと。あとですね、これついでなんですけれども、やっぱね、ニュージーランドの動画作りましたよね。100日以上ニュージーランドっていうのは、市中感染者が見つかってなかったのに、ある家族4人が感染していることが見つかったと。それでね、まあ都市封鎖起こっちゃったんですけれども、これがやっぱ延長されてるんですよね。これがですね、最初3日間ぐらいのね、発表だったんですよ。3日間とりあえずおとなしくしようっつって。多分感染経路とか調べるためだったと思うんですけれども、やっぱりね、結局ね、これがね、14日に発表があって、そこからね、12日間延長するっていう風に発表があったんです。で、結局ね、どういう風になっちゃってるかっていうと今、あの時4人だけ見つかったわけじゃないですか。そこまでしか僕動画の中で言ってませんでしたけれども、結局ですよ、結局。最近ね、ニュージーランドっていうのは100日間誰も感染者出してなかったんですよ。まあ、外部から入ってきた人ってのはいたんですけれども、特別にニュージーランド人だけ、ニュージーランドへの帰国を認めてるんで。でももちろんね、すごい厳しく隔離してたと思うんですよ。まあ、とにかく100日間ぐらい誰も出てなかったと。で、4名出たじゃないですか。その後どうなってるかっていうと、毎日ね、10名ぐらいの感染者ってのが出始めてます。3ヶ月以上ゼロだったのにですよ。だからもうね、そういう市中感染者、累計で50名とかね、全然超えちゃってるわけですよ。ほんと急に増えちゃいましたよね。まあだから12日間都市封鎖っての延長したんですけれども、また延長されるかもしれないですよね。なんかだからやっぱこういうの見てても、都市封鎖してたらね、ある程度被害ってのは少なくできると思うんですけれども、やっぱりこう感染の波ってあるわけじゃないですか、第1波、第2波って。この波っていうのはね、こう都市封鎖してたからって起こらない、起こるってものじゃない気がぼかしちゃうんですよね。まあただね、あんまりこう重症者数が増えすぎたら、それ調整しなきゃ医療崩壊起きるんで、そのためにね、ちょっと外出自粛要請っていうのをお願いするっていうのは、まあ僕も理にかなってると思うんですけれどもね、賛成かって言ったらわかんないです、正直。だからね、こういうの見ててもね、僕は何が正解なのかなと思っちゃうんですよ。僕はどちらかというとね、こう経済回そうって言ってるんですけれども、やっぱ重症者数って増えてったら、いつか医療崩壊になるわけじゃないですか。じゃあ医療崩壊になるぐらいの重症者数になってきたら、また都市封鎖するのかとかね。でもそしたら都市封鎖解除、都市封鎖解除って言ってね、いつか国の経済ってやばくなっちゃうわけじゃないですか。いやでもあれなんだよ、それを繰り返しながら、なんとかなんとか。
ワクチンができるまで望みを託すんだよってかもしれないですけれども、ワクチンが絶対できるとも限らないし、どのぐらい効くんだって言うとね、これちょっとついでの話なんですけれども、インフルエンザのワクチンって 50% なんですよ。でなんとなくですけれども、僕ね新型コロナウイルスって 50% 効かないと思うんですよ。だからワクチンできるできないかはまだわかんないし、できたとしてもそのぐらいしか効かないんですよ。そうするとね、都市封鎖解除、都市封鎖解除っつっていつか滅びるんだから、もうずっとやっていけることを考えるしかないですよね。これ冗談抜きで言いますけれども、結局ウィズコロナの時代が続くとしたら、もう滅びる業態とか出ちゃうってことなんですよ。さっき言ったみたいにね、都市封鎖する解除する、都市封鎖する解除するっつったらいつか滅びるわけだから、結局ね、そういった再開封鎖再開封鎖ってやるんじゃなくて、ある程度の段階でずっと行くっていうね、こういう状況を見出さなきゃいけないんですよね。例えば新型コロナウイルスが感染拡大しそうな業態はもうこの世から消えてしまうとかね、今そういった業態も閉店してまた再開して閉店して再開でしょ、それが一番悪い状況だと思うんですよ。だから本当にね、ウィズコロナっていう時代が続いて、全然ね、もう違うビジネスとかね、違う経済状況になるかもしれないですね。もう新型コロナのせいで僕らは今後しばらくずっと貧乏な時代になるとかね、なんかまあいろいろ考えちゃいますけれどもね、また今度そういった動画も撮るかもしれないです。ちょっとね、おまけが長くなっちゃいましたけれども、今日はそんなところです。